暑くなる前に対策したい。エアコンつけてるのに暑い時の対策術クイズ。もうエアコンつけてるのに暑くて限界。エアコン操作ちょっと待って。問題です。風量を上げるのと温度を下げる、どちらが正解でしょうか？正解は、風量を上げるが正解。温度を下げるより、風量強の方が消費電力量が約半分。温度を下げるとフル稼働しちゃうので、電気代が高くなっちゃうんです。我慢せず夏の電気代を制しちゃおう。でもそれより簡単に電気代を抑えるなら、電気のプランを見直してみて。どれくらい安くなるか、プロフィールのリンクからチェックしてみてね。